後世ってどんな人？蜀を支えた天才軍師。三国志には数多くの人物が登場します。その中にはメジャーな人物の陰に隠れてあまり表に見えてこないマイナーな人物も当然存在します。そんなちょっとマイナーな武将を紹介する企画、今回は劉備に仕えた軍師方正を紹介します。蜀成立の立役者であり、あの人材収集マニアの曹操をして、自分は多くの人材を集めたが、なぜ方正を手に入れることができなかったのだろうと嘆かせたとされる方正ですが、その性格は実は、劉将を見限り劉備を招く。方正が劉備の配下となったのは劉備による益州蜀攻略の最中でした。二十歳の時に故郷で飢饉が起きたことをきっかけに、方正は友人であった同郷の毛達と共に益州を治めていた劉将に身を寄せました。劉将は方正を起用はしたものの、あまり重用しようとはしませんでした。方正はそんな劉将を大きなことをなす器ではないと考え、友人の長将と共に劉備を益州に迎え入れることを画策しました。劉備の成都攻略の際、補給物資の少ない劉備軍の弱点を見抜き、劉将に衝動作戦、防御側が自国内の攻撃側に利用されそうな物資や施設を焼き払い、相手の疲弊を待つ作戦を進言した者がいました。それを知った劉備は軍師として同行していた方正に対応策を相談します。すると方正は、劉将には自国民を虐げる衝動作戦を実行するだけの度量はありませんと進言。彼の思惑通り、劉将は非常な衝動作戦を実行することはできず、劉備軍に成都が包囲されると降伏しました。花公園を打ち破り、劉備の漢中王即位に貢献する。劉備が益州攻略にかかりきりになっている最中、曹操軍は益州の北にあたる漢中を攻略し支配下に置いていました。漢中は益州北方の出入り口にあたる土地で、ここを曹操軍に抑えられることは劉備にとって極めて由々しい事態でした。方正は曹操軍の内情を観察し、漢中の防衛を任せられたのが花公園と長江の二人だけだと判明すると、劉備に漢中攻略を進言、自らも軍師として従軍します。所詮こそ配下の武将を討ち取られて苦杯をなめさせられた劉備でしたが、方正の作戦に従い形勢逆転、花公園を討ち取ることに成功します。敗戦の知らせを聞いた曹操は、その作戦の立案者が方正であったことを知って、そんなことだろうと思った、劉備にこのような見事な作戦を立案することはできないからなと語ったと言われています。また人材マニアとして知られる曹操は方正について、私は多くの人材を集めてきたが、なぜ方正を手に入れることができなかったのかと感想を述べたとされています。建国の行進、しかしその性格は最悪。軍略家として、また政治家としてもその才能を高く評価されている方正ですが、人間的には最悪の人物であったとされています。方正はとにかく執念深く、恨みを抱いた相手にはどんな手を使ってでも報復することで知られていました。劉備によって益州が奪取されると、
方正はその意を借りて、過去に恨みを抱いた相手や上司を次々と捕縛、処刑していきました。もちろんそれは法律的根拠のない文字通りの死刑です。見かねたある人物が方正を処罰すべきであると孔明に訴えますが、孔明は方正殿の功績を考えるとそれはできないと答え、訴えを退けました。孔明は方正が性格的には自分とは真逆であることを知っていましたが、仕事の上では互いに協力し合う関係でした。それほど方正は才覚にあふれた人物であったと言えるでしょう。